キャサリンは死んだと思わせて俺を死なせたかったんです。ヴァンパイアは災いだから増やしたくなかったんだ。マジか。敵に死にます。お前も隠してた。教えたくなかった。いや、3分でここに書くな。絶対書くのよ。書く方の用法が時間かかるから。僕は